Unda ishladim shuning uchun. Nite. Internet uchun ishlatib turibdi, mana telefonim bor. これなんかお米のスープやってこれ。これ。お米のスープ。お米にないこれ。きゅうりとトマトと何入れとんのこれ。これ黄色いの何これ。これ。メロンじゃないですか。メロン。うん、わからんこれ何か。全然わからん。これ何やろこれ。黄色いのこれ。味はどうなんですか。もう一つ。なんか。何これ。何これ。お米のスープ。お米のスープです。何これ。一応ナスとトマト。本当お米のスープ。何これ。トマトとキュウリのいやそれは分かってるよ。ヨーグルトの塊をまた水でね。あの黄色いやつ。黄色いやつ。黄色いやつは何これ。黄色いやつ何よ。黄色いやつは卵の黄色。卵の黄身。はい、黄身。あ、ここのお嬢さんです。セブンティーンね。このお嬢さんが全部作ってくれてるのよ料理を。そうですね。ありがとうございます。これお米のスープ。サンキュー。あ、お米のスープでお米で取ったスープじゃないんや。お米が入ってるスープなの。そうです。なんあ、これうまいわ。これはうまいわ。はい。合いますか。合います。合います。お口に合います。よかったです。じゃあゆっくり食べますか。タシケントのさん。これはタシケントで一番飲まれているスープですね。あ、これが。これが。だから生き生きしてんねん。これマスタバというスープ。タシケン。おっさんほんまにここの料理もうバックバク食うよな昨日から。見てこれ。全然それね。この人ほんまにうまいで。俺見てみ。ネギあれネギ。ネギじゃないですよこれ。ネギじゃないしねあれ。出るですね。ディル。バジルでしょ。ディルですね。ディル。バジルじゃない。ディル。ディル。これものすごいおっさん好きやで。すっごい好きですよねこれ。なあ。めっちゃ食いますわ。これとアンズの実。ものすごい好きやで俺に。アンズの実とっては俺にくれるもん。手渡しじゃないね。ここに大きいよね。ここにこうポロッと。なんや。井戸です井戸。ポンプの水。あ、井戸か。じゃあ食べましょう。はい。タシケントのおっさんびっくりや。おい、このスープになあ、これ掘り込みよったぞ。これ入れましたねこれほら。おっさんびっくりするわ。おっさん何でもありよおっさん。だからおっさんものすごいここの料理好きやねん。昨日の夜からずっとやもん。もうほっといたってもう自由にしたって。そうしましょう。さんほんま嬉しそうやもん。
ちょっと5時間ほどゆっくりしてさあこれから後半でも35キロ前半頑張ってよかったですさあと10キロやいやうわー確かに確かにあ何タシケントそれともトシケントー、現地の名前ではトシケンですね。都市圏となんだ。トシケントです。でもそうやねタシケント英語とタシケントが英語で英語日ここ本で書いてるのはトやんかそうですね。そうやろだからどっちが正しいのどっちも正しいウズベク語ではトシケント。日トシケント本語ではタシケント。タシケント英語でもタシケント。ロシア語もタシケント。じゃあどっちにしたいタシケントで。わかりましたタシケンタシケント。Taşkent, Yaşayın. Yaşayın. Amemo Taşkent. ナイスー。 Hareketi. Oh. お疲れ様です。